いやー、そろそろ9月も迎えたし、秋服を揃えていきたいなーと思うんだよな。まあ、ユニクロとか無印もいいけども、なんだかんだでグローバルワークが使いやすいと思ってるんだよな。ベーシックなんだけどもトレンド感もユニクロよりはもうちょいある感じがして使いやすい。だけども秋服いろいろとある中でどういったものを選べばよくわかんないから、誰かグローバルワークの新作について教えてくれる人はいないのかなと思ってる皆さん、こんにちは。スタイリストのしゅんです。今回の動画なんですが、グローバルワークの秋服5000というテーマでお届けをしたいなと思っています。冒頭にもお伝えした通りですね、価格帯を抑えたお店で言うとですね、代表的なところで言うとユニクロがあって、無印良品があって、あとはちょっとトレンド感の強い GU があって、そしてもう一つ入るとしたらやっぱり欠かせないのがグローバルワークだと思うんですね。まあ、価格帯で言うとユニクロよりは高いんですけども、いわゆるセレクトショップのオリジナルですね、まあ、グリーンレーベルとかに比べると、まあ、ちょっとこう手頃で買いやすいというのがグローバルワークかなと思います。ユニクロよりもややトレンド感強いんですが、割とですね、大人世代にも使いやすいものが多いので、結構新作を楽しみにしている方もいらっしゃるのかなと思います。ということで、今回の動画の中では秋の新作の中から特に大人世代に使いやすいものをですね、5つに厳選して皆さんにお届けしたいなと思っていますので、よかったら最後までお付き合いいただければなと思っています。こちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの基本ですね、なるべくわかりやすく解説してますので、よかったらチャンネル登録やグッドボタンの方もよろしくお願いします。それでは早速いってみましょう。はい、ということで、ここからはですね、具体的に大人世代に似合いやすいですね、グローバルワークの秋物をですね、ご紹介していきたいなと思っています。早速1点目なんですが、こちらですね、アンチピリング着流しカーディガンですね。価格が5990円ということで、まあ、これは定番的なグローバルワークのですね、アイテムなんですが、やはり秋にはすごく使い勝手がいいんじゃないのかなと思います。秋を迎えてまずどんな服から着れるかなって考えるとですね、やっぱり T シャツの上にさらりとカーディガンというスタイルですね、これが結構使いやすいなと思ってるんですね。まあ、ベーシックで大人世代にも定番的なアイテムではありますが、こういったものが1枚あるとすごく便利なので、皆さんにお勧めしたいなと思います。グローバルワークのカーディガンの特徴としましては、前ボタンがないんですね。あえてボタンレスになっていまして、さらりと着れるところが一つの特徴になってくるかなと思います。ボタンがないことでよりスッキリとした印象になるので、ごちゃごちゃせずによりミニマルな雰囲気で着ることができるかなと思います。で、厚さに関してなんですが、結構薄いカーディガンだと体のラインを拾いがちなんですが、こちらのカーディガンに関してはそんなに薄すぎないんですね。程よい厚みがあるので、ちゃんと大人世代が着ても着映えするようなですね、バランスになってるかなと思います。サイズ感も少しゆとりがあって、肩のラインちょっと落ちてますね。身幅に関しても適度にゆとりがあって、このあたりにもトレンド感を感じます。で、色の展開なんですが、3色なんですが、個人的にはグレージュをですね、おすすめしたいなと思います。この色というのは柔らかさがあって重たくなりすぎないし、あとはですね、ブラックだとかネイビーのカーディガンっていうのはかなり定番的なんですが、まあ、この形に対してあえてグレージュを選ぶことでちょっと違いが出せるので、結構使いやすいかなと思います。まあ、スタイリングもそんなに難しくはなくて、こちらのモデルさんが着用しているように、白系の T シャツの上にこちらのグレージュのカーディガンを着る、これでですね、上半身はまず間違いがないかなと思います。あとはですね、白のバンドカラーシャツにグレージュのですね、こちらのカーディガンもいいと思います。結構白とグレージュっていうので上半身まとめるのが鉄板なので、まあ、ぜひトライしていただきたいなと思います。で、ボトムスに関してはこちらのモデルさんはですね、オリーブ色のカーゴパンツを履いていまして、少しトレンド感を表現しているわけなんですが、いつも通りブラック系のイージーパンツとかでもハマりがいいので、まあ、上半身はちょっと明るめの色でまとめて、下半身で色を引き締めるというバランスでスタイリングを組んでいただければ、まず間違いなくですね、大人っぽいスタイリングが仕上がるので、これは1枚持っとくと便利かなと思っています。まあ、このようなカーディガンは秋だけではなくて春にも使うことができるので、1着持ってるとそれなりいいですね、使える期間も長いので、ぜひ皆さんもですね、チェックしていただければなと思っています。はい、続いて2点目のですね、アイテムなんですが、こちらですね、サラサマバンドカラーシャツ、価格が4990円ということで、もう鉄板で使いやすいなと思います。このアイテムもですね、僕の中では割とこうベーシックなものかなと思っていまして、まず襟型に関しては通常のレギュラーカラーではなくてバンドカラーになってるんですね。まあ、このあたりもかつてトレンドアイテムと呼ばれていましたが、今ではもう定番的な位置付けになってきてまして、まあ、どこのブランドでも取り扱っているので、まあ、1枚持っておくと便利かなと思います。まあ
レギュラーカラーに比べると少しだけ今っぽい雰囲気も漂うかなと思いますし、最大のメリットとしてはバンドカラーシャツって重ね着の時に便利なんですよね。まあ、もちろんですね、今時期だったら T シャツの上にさらりと着るようなスタイリングですね。モデルさんのこちらのスタイリングがまさにそのまま使えるかなと思うんですが、まあ、T シャツは見えていませんが、例えばグンゼのインティーの上にさらりとですね、こういったバンドカラーシャツを着て、あとはブラックのパンツでまとめていただければ、簡単にですね、秋のコーディネートが完成してしまうんですね。このような形でシャツを主役にした着こなしもできるんですが、もう少し季節が進んだらセットアップの内側にこのようなバンドカラーシャツを持ってくるのもいいかなと思います。あとは先ほどご紹介したようなカーディガンですね、まあ、特にネイビーのカーディガンとこのようなブルー系のストライプのバンドカラーシャツはめちゃくちゃ相性がいいので、そういった形で重ね着をするのもいいかなと思います。他にはシャツアウターだとかコートだとか、そういったものとも重ね着の相性がすごくいいので、バンドカラーシャツ1枚持っておくと便利かなと思います。襟部分がすっきりとしているので重ね着をしてもレギュラーカラーシャツのように襟が動かないんですね。このあたりが重ね着の際にすごく便利なゆえんかなと思っております。カラー展開は3色になってるんですが、ブルーピンストライプがですねすごくいいなと思います。ブルーというカラー自体が清涼感あって爽やかに見えて、なおかつストライプ柄なので程よいアクセントとしても効いてくれるので、これは鉄板で使いやすいかなと思います。まあ、グローバルワークのサラサマシリーズというのはさらっと羽織れて様になるというところですね。このあたりがネーミングの中に込められているわけなんですが、すごくですね手入れもしやすくて使い勝手のいいシャツなので、1枚あっても間違いがないかなと思います。まあ、ユニクロのシャツよりは高いんだけども、5000円ぐらいでこのような上質なシャツが手に入るのは非常にですねコスパもいいかなと思うので、ぜひチェックしていただきたいなと思っています。はい、続いて3点目のアイテムなんですが、こちらですね、アンチピリングニットモックネックですね。価格は4990円ということで、これまた使い勝手のいいニットかなと思います。まあ、丸首の典型的なニットに比べるとモックネックということで少しだけ襟の位置が高くなってるんですね。今見るとちょっと暑苦しく感じますが、必ずですねこのようなニットが活躍する季節がやってくるので、1枚持っておくと便利かなと思います。ニットの生地自体は結構薄手になっていまして、これはですね1枚でさらりと着るのもいいんですが、個人的にはセットアップだとかジャケパンスタイルのインナーにめちゃくちゃ使い勝手がいいかなと思うんですね。春から夏にかけてのセットアップのインナーは白 T とかが圧倒的に多いかなと思うんですが、これが秋冬になると内側はライトめなニットになってくるんですね。でこのような薄手のニットであれば重ね着にも邪魔にならないので、1枚あるとすごく便利なんですけども、モックネックでしっかりと首元も詰まってるのでだらしなく見えることがまずないですし、ジャケットを脱いで1枚で着ても大人っぽく見えるので、特に40代50代の大人世代であればこのようなニットをロンティー感覚で着てもらうとすごく便利なのかなと思っています。カラー展開がですね3色あるんですが、個人的にはアイボリーですとかグレーのような明るいカラーが使いやすいかなと思うんですね。こちらのですね写真を見ていただくと分かる通り、モデルさんもですねネイビーのセットアップを着ていますよね。それに対して中がネイビーだとかブラックだとちょっと重たい感じがしてしまうので、明るさを出してあげるのがまず間違いがないですね、着こなしになってくるかなと思います。そういった意味ではアイボリーですとかグレーを合わせていただければ、ちゃんと明るさを取り込むことができるので、この色合いがすごくバランスがいいんじゃないのかなと思っています。でニットというとロンティーに比べると取り扱いがちょっと面倒だなと感じる方もいらっしゃるかなと思うんですが、ピリングがしづらくて、なおかつですねマシンウォッシャブルに対応しているので、気軽にですね日常でもケアしやすいというところもすごくですね使い勝手のいいポイントかなと思っています。セットアップのインナーとして使う、シャツアウターのインナーとして使う、または1枚でデニムスラックスとかを合わせながら大人っぽくまとめる、こんな形で使っていただければまず間違いがないニットかなと思うので、ぜひ皆さんもですねチェックしていただければなと思っています。はい、続いて4点目はボトムスに行ってみたいなと思います。おすすめしたいのがこちらですね、クリーンストレッチカーゴパンツですね。価格が5990円ということで、これまた名品だなと思います。僕の動画の中でおなじみのボトムスといえばブラック系だとかグレー系のイージーパンツかなと思うんですが、割と真面目なんですよね。そうではなくて少しカジュアル感のあるですねボトムスを履きたいなという時には、定番的でもあり今も旬なのがですねこのようなカーゴパンツかなと思うんですね。シルエットは結構大大胆に太くてですね、ちょっとヴィンテージライクな雰囲気を漂うのがカーゴパンツなんですが、これをですねグローバルワークの解釈で綺麗めに大人っぽく落とし込んであるのがこちらの商品になっていまして、ワイドではあるんだけども割とですねスラックス調のですね綺麗なシルエットをですね意識して作られているので、このあたりもバランスがいいかなと思います。でカーゴパンツというとサイドポケットですね、これがドーンとついてる印象がありますが、こちらにもついてるんですけども、そこまでですねボリューム感強く出しすぎていないので割と綺麗に履けるかなという印象ですね。
で、素材自体にもシワになりづらいですね、ポリエステルを使っているので、このあたりも含めて現代的なアプローチのカーゴパンツになってくるかなと思います。じゃあ着こなしはどうすればいいのかというと、カーゴパンツ自体がすごくですねカジュアルなアイテムなので、それ以外のアイテムはちょっとクリーンに綺麗めにまとめた方がバランスが整いやすいかなと思います。例えばこちらの方のスタイリングのようにですね、白 T を着てその上ですねネイビーのシャツを着るような形でちょっと大人っぽく綺麗めなスタイルにですね外しとしてカーゴパンツを合わせていただくというのがまずは鉄板かなと思います。もしくはジャケットとかロング丈のコートとかにも合うかなと思うので、カジュアルな上半身というよりはちょっと綺麗めな雰囲気のですね上半身のアイテムと合わせると結構ですね外しのアイテムとして使いやすいかなと思うので、ぜひ皆さんもトライをしていただきたいなと思っています。カラー展開は2色ですね、ブラックと定番的なオリーブ色ですね。やっぱりカーゴパンツといったらオリーブという印象が強いので、こちらを選んでもらうのが個人的にはいいんじゃないのかなと思います。オリーブの中でも明るすぎるオリーブではなくて少しですね深めのオリーブなので、カジュアル見えしすぎないので、秋だったらシャツのスタイルとともにですねこういったカーゴパンツ履くとですね旬な雰囲気が漂うかなと思うので、店頭やオンラインでチェックをしていただければなと思っています。はい、続いてラスト5点目はですね、すっかりと定番的な位置づけになってきましたサロンドグローバルワークですね。こちらの中からダブルブレストジャケット 13,990 円をご紹介したいなと思っています。リングジャケットというですね国内のスーツやジャケットをですね得意としたブランドがあるんですが、そちらとの協業ブランドになっていまして、毎シーズンですねクオリティ高いセットアップやジャケットなんかをですね展開しているのがこちらのレーベルになっているわけなんですね。僕もリングジャケットの商品は大好きで、これまでに何度も何度も購入をしてきました。青山に店舗があるんですけども、シーズンの立ち上がりにですねリングジャケットにお邪魔して、新しいコートですとかジャケットを買うのがですね一時僕にとってはルーティンになっていたぐらいですね大好きなブランドなんですね。ただリングジャケットのですねアイテムはかなり作りが丁寧なだけあってですね、価格が非常に高いんですね。ジャケット一着でももう結構数年前になってしまいますが10万円超えることが多くて、コートに関しても当時で15、6万以上はしてたかなと思うんですね。なかなか気軽にトライしづらいんですが、そのリングジャケットの世界観をグローバルワークの価格帯で味わうことができるのはすごくですねメリットだなと思っていまして、こちらのダブルジャケットもすごく仕上がりが綺麗だなと思っています。ダブルのジャケットというと僕ら世代からするとですねちょっとこう不動産屋さんのイメージだとかバブリーなイメージを持っている方もいらっしゃるかなと思うんですが、割とですねスーツスタイルだとかビジカジスタイルが好きな方の中では定番的な位置づけなんですね。クラシックな要素を感じながらも着るとですね通常のシングルジャケットにはないような適度なアクセントが効いていて、僕はダブルジャケットが大好きなんですね。僕も今ジャケットいくつか持っていますが、その中でも5着中ですね4着がダブルで1着がシングルぐらいですねダブルの方が好きだったりするんですね。でこのですねリングジャケットのダブルジャケット、セットアップで組むことができるんですが、内側はですねシャツ着てネクタイ締めるようなスタイリングだとちょっと硬すぎるかなという印象があるんですね。個人的には内側は先ほどご紹介したモックネックのニットだとか、あとはニットポロだとか、あとはこのセットアップに関しては結構シーズンレスで真夏以外は使えるかなと思うので、 T シャツだとかそういったものでちょっと着崩してあげた方が僕はバランスが取りやすいのかなと思います。通常のセットアップはちょっと飽きてきたなという場合にジャケットをダブルにするだけでだいぶ雰囲気が変わりますし、クロート感が出せるんですね。またカジュアルシーンでちょっと着崩して着たりすることもできるので、ぜひ皆さんもですねダブルのジャケット一度はトライしていただきたいなと思うんですね。カラー展開はネイビーとチャコールという2色になってるんですが、どちらもオーソドックスで非常に使いやすいので、どちらを選んでも問題はないかなと思います。色の特徴としてはネイビーの方が清潔感があって若々しく見えるというところがあって、チャコールに関しては割とこう大人っぽく重厚感みたいなところが漂うので、このあたりはですねお好みに応じて選んでいただければなと思います。先ほど紹介したモックネックのセーターですね、ライトグレーだとかそのあたりと合わせていただいてもいいですし、このようなダブルのジャケットが着れるようになるとかなりですねビジネスカジュアルの選択肢も広がってくるかなと思うので、一つのトライアイテムとしてこちらもですね頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回の動画ではグローバルワークの秋服5000というテーマでお届けをさせていただきました。まだ夏の終わりをですね感じさせる気温ではあるんですが、秋物も少しずつ充実してますので、ぜひ皆さんもですねお近くの店舗やオンラインでこれらの商品ですねチェックしていただきたいなと思っています。今の時点からもですねカーディガンとかもちょっと肌寒い時には着れるかなと思いますし、バンドカラーシャツだとかあとはカーゴパンツなんかももう全然取り入れていただけるタイミングかなと思うんですね。ぜひ
ひ皆さんもこれらのですね秋物を少しずつ取り入れながら夏の終わりから秋の始まりに向けて着こなしを存分に楽しんでいただければなと思っています。ちなみにグローバルワークさんの店舗にも今度ですね訪れたいなと思っていますので、そちらの店内動画の方もですね楽しみにしていただければなと思っています。これからもこちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの基本なるべく分かりやすく解説をしていきたいなと思っているんですが、普段の動画の中ではなかなかお伝えしきれないようなセレクトショップのオリジナルからドメスティックブランド、またはちょっとツー向けの専門ブランドに関しましては、僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。週に2本のオリジナルの動画と、それに加えて週に1本ですね週末にライブ配信を行っていまして、皆さんからいただいたご質問に直接その場でお答えする形でワイワイ楽しくやっていますので、気になる方はこちらの動画の下の概要欄の方からチェックをしていただきたいなと思っています。また普段なかなかですねゆっくりと動画を見る時間がない方のためにオンラインサロンというものもやっています。こちらの方では写真と文章ベースでおすすめのアイテムですとか、僕自身が実際に買ったものをリアルタイムでどんどんお伝えしています。僕も記事を書いていますし、僕以外のスタイリストや専門家も記事を書いてくれています。また参加者の皆さんも気軽に記事を書くことができるので、おしゃれが好きな男性が集まってワイワイ楽しめるようなコミュニティになっています。気になる方はこちらも概要欄の方からぜひチェックをしていただければなと思っています。以上、スタイリストのしゅんでした。また次回の動画もお楽しみに。